BR チャンネルファッションカレッジ講師の星部昌です。こんばんは、アシスタント MC の寺田由紀です。あ、こんばんは言うの忘れちゃった。いや全然全然。じゃあこんばんはだけかっこよくカメラに向かって言ってください。あ、そういうのありですか。ありです、ありです。期待されてんのかな。星部さんのダンディ求めてますから皆さん。あ、そうですか。あ、ダンディモード。いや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 、じゃあこんばんは。いいですね、何この寒い感じ。めっちゃ寒くなってる。いいじゃないですか、ダンディで。まあ、ということで今日は2018年の夏に向けてこんな靴絶対持ってるといいよというのを今日ご紹介したいと思います。はい、やっぱり夏になると格好がシンプルになるじゃないですか。白い T シャツに、まあ、これももう本当に爽やかですけどね、ブルージーンズだったりとかね、はい、例えばねこの T シャツなんですけど、はい、シンプルな T シャツなんですけどちょっと触ってみてください。はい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 、あの柔らかすぎるだけじゃなくて、うん、結構しっかりしてる感じが、あの夏に着たい T シャツって感じですね。そうなんですね。作りも綺麗でしょ、うんうん、これこういうところでねちょっとだけスリットが入ってたりするんで、これも大変なんですよ作るの。なんか外出した時にかっこいいじゃないこういうのって、うんうん、でしかもネックのこのラインの作り方、非常に上品な作り方とか、うん、T シャツなんですけどもう1枚着てるだけで上品に見える。フェデーリっていうんですねこれ、はい、で実はこれ僕大好きなブランドなんですけど、でイタリア人フェデーリ人気めちゃくちゃ実は高いので、これから日本でもさらにブレイクしようとしていて、うん、シンプルなこれもねネイビーのニットなんですけど、はい、触ってみてください。ちょっと圧倒的な素材なんですね。圧倒的な柔らかさ。これ生地なんですか。コットンですね。コットンだけどしないすごい柔らかいんですよ。これ綿 100% だと思わない。カシミヤが何パーか入ってるのかなと思うぐらいの柔らかさです、はい、そう、こういう上質な T シャツ、うん、まあ、例えばそれにこういうシビレのジーンズだったりとか、うん、ベルイッチのパンツなんですけど、こういうのをさらっと麻のパンツ合わせたりとかって、もう格好がほらどんどんシンプルになるじゃない、はい、ここでポイント。ポイント、ちょっと遊び心のある靴を今年は選ぼうっていうのがポイントなんですね。靴で遊ぶんですね。例えばここにあるこのちょっと珍しいと思うんですけど、こういうねチャーチのコンビのローファーなんですね。白、ボルドー、ネイビー、可愛くないこれ。私めっちゃ好きです。だって何ですかこの可愛いギザギザは。これめちゃくちゃ可愛いです。ちなみにこれビーフロールローファーって言いまして、あ、これがビーフロール、お肉を巻いてるさ。 あ、はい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 、はい、タコ糸でぐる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 みたいなイメージですね、ここね。あ、なるほど。だからビーフロールっていうんですけど、イギリスを代表する靴のブランドなんですけど、いやこれかわいいな。かっこいいねこれね。これもほらちょっとあるじゃない、ここにこういう、あ、はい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 、ビットローファー、ビットがつくことによって普通のローファーと違って、しかもソールがちょっと柔らかいこういうタイプのやつだったりとか、はいはいはい、ちょっと癖なんですね。こういうのがだからシンプルなファッションにバーンって効いてくるのね、一点入れるだけで、うんうん、例えばこれもそうじゃない、ほらグルカサンダル、あの女子はよく履きますけど、うん、男性にもあるんですね。男性にもありますね。これはそうですね、これもチャーチっていうイギリスのブランドのものなんですけれど、麻、うん、の太いパンツとかこういうパンツとかさ、かっこいいじゃない、すごい、こういう合わせ方をするんですね、うん、なるほど。そうすると足のねこういうところが抜け感があって、すごいこれが茶色と白と両方あるんで、まあどっちもねリゾートっぽいんですけどね。あの 前回ですかね、前回ですかね、菅原靴店の時にご紹介したジャコメッティという靴、これもほらこれも可愛いと思ってたんだよな。可愛いスリッポンじゃない、なんかタッセルスリッポンで、ここにタッセルがねちょっと3色の紐が使われているという、この3色もおしゃれなんですよね。ベージュとブラウンとネイビーのこの3色で、あと先ほど紹介したこのフェランテのビット以外に、はい、エンツォボナフェのちょっと違うタイプのビットローファーですね、うん、ビットの色が違ったりとか、うん、ここがローファーっぽくなってたりとか、あとはそこにある、はい、これパラブーツですね、非常に人気の、これはまたおしゃれな白のもみ革でちょっとレンガソール風の色のちょっとねソールですね、こういうね、うんうんうん、はい、これラバーソールで、それもそうですね、はい、これコンビのローファーですね、茶色のカーフとスウェード、ここ、うん、これもほら癖があるじゃないちょっとだけ、うんうん、だこういうのを入れることによって夏のスタイルがグッとおしゃれになると。でもこれねえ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 星間さん、ねえねえ一足だけ紹介してないよって思ってません？思ってます。どれでしょう？これ、はい、あれ癖ないじゃんって思うかもしれません。癖はそんなに、もう普通のウィングチップに見えますけどね。だけどよく見てください、これ。あ、向こうが見える。そうなんですよ。あ、
本当、あ、見える。夏用のウィングチップなんですよこれ。こうやったら抜けてるのか分かるかな。これもだからちょっとだけ癖があるのよ。もともとウィングチップでこれフルブローグっていうタイプの靴なんですけど、いわゆるイギリスを代表する、これもチャーチですよね、うん、確かね、チャーチの、はい、非常に軽やかに仕上がっていて、これも癖があるタイプなんですけど、こういうのを履くっていうのもありだと。ということで今回は夏に向けてコーディネート、はい、久しぶりに全部使っていいですよ、全部使っていただいて2ポーズ、もうお題は一切ないです。今回は2018夏に向けてこのスタイルかっこいいんじゃないですか、寺田バージョンというので作ってください。わかりました。一応あのご紹介しておきますけど、シビリアのジーンズ白ですね、はい、にシビリアのブルージーンズ、はい、そして先ほどご紹介したフェデーリの白い T シャツ、はい、フェデーリの丸首のネイビーのニット、はい、そしてザノーネのスタンドカラーのボタンアップのカーディガンですね、はい、そしてもう人気ですね、ベルウィッチのちょっとタック入りの、これ2プリーツですね、うん、内側に向いてるんで、これはインプリーツって言うんですけど、インプリーツのサイドアジャスターのちょっとリネンパンツですね。これかっこいい。あ、朝のね、大人っぽい。夏っぽいな。そしてネイビーの、あ、もうジャブスですね。もうおなじみですね。ジャブスね。はい、非常にしなやかな、はい、ウールのタイプのウールパンツ。そしてもうこれですね。人気のタリアトーレのちょっとメッシュっぽい感じの夏っぽいジャケットです。2ボタンで非常に夏の時期に着やすい。でこれを組み合わせていただいて2コーディネート足元まで入れて作ってください。 Thinking time。 うわーめっちゃ難しい。でも私1個は朝のパンツ使います。じゃあこっち、あ、こっちね、はい、はい、じゃあこれで、はい、じゃあこれ基準でまずはワンポーズいきたいと思います、はい、こことか行ったら、うん、この合わせかっこいいな。1コーディネート50点でいきますかね。じゃあ、はい、わかりました、はい、よし、これちょっと置いときます。はい、私これ使いたいんで。なるほど、はい、これ基準でいきたいと思います、うんうん、ジャブス、ジャブスタリアトーレ、タリアトーレ、なんかこれ違う気がしてきました。やめます。こっちだな、はい、こっちでシャツ、はい、さらっと着れる白か、うんうんうん、サックスブルーみたいな、うん、僕が着てるようだね、はい、うん、なるほど、やつを腕まくっていただき、うんうん、朝っぽい生地とかでもいい。ああ、なるほどね、っていうやつ。オッケー、いいですか。はい、はい、じゃあ靴はどっちにしますか。靴チャレンジしようかと思ったけど点数欲しいんでこっちにします。ああ、なるほど、はい、オッケーです。いやでも夏だからあえてこっち行こうかな。いいか、なるほど、じゃあやめます、やめます、その反応見てやめましたファイナルアンサー、ファイナルアンサー、じゃあ点数いきますか。はい、これにサックスブルーのシャツはこれ中に入れるんですか。これ入れません。やだ、もうその反応意地悪すいません。じゃあ点数いきましょうか。はい、じゃあまず合計点数からいきましょうかね。そうですね、90点。お、うん、いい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 、うん、ちなみにこっちがサックスブルーのシャツで、はい、50点でした、ね、あ、こっち50点。ただサックスブルーのシャツがここにないので、はい、マイナス10、え、だから40点にしようかな。ここにある中でっていうのはやっぱりこう作ってたんで一応、はい、ということで40点に格下げで、はい、これは普通に行くんであれば順当にネイビーの、もう全身ネイビーでよかったかなという感じですね。あ、これでよかったんだ、はい、に白の靴でもいいし、逆にこういうローファーを白をちょっと入れてもかっこいいんじゃないかなという感じがしましたね、はい、でこっちはね、もともと40点です。はい、これは朝のパンツに白い T シャツ、これもバッチリですね、うん、で正解はこっちでした。これ言ったらもう今年はもうどんずばかっこいいファッションでしたね。行けばよかった、まあ、それは僕がヒント出しちゃうとまずいかなと思ったんで。ちなみにこのタリアトーレのジャケットはどうするか、はい、着なくていいです。手に持ってるぐらいでこうやってこうやってで、こっちのスタイルでもいいし、こっちでも OK ですね。どっちにも使えるっていうのがポイントでした。ということで40点40点で80点です。ありがとうございました。不完全燃焼な感じでした。まあでも未確認飛行物体じゃなくて未確認生物みたいなこと見たから初めて今回、はい、未確認生物使えそうだったのにな。これでよかったんですね、この合わせで。そうですね、グルカサンダル今年はこういうのはね、すごく非常に足元に抜け感が出るので、うん、あの去年一昨年ぐらいからずっと人気なんですけど、こういうのをこういうツープリーツのパンツに合わせてくるぶしも見せて、この辺も足をね見せていただけると。でもその時に大事なのは、うん、足の爪まで綺麗にしててほしい。それ大事ですね。男の人はここね、盲点なんですよ。ガッサガサだったら嫌ですもんね。嫌じゃないとか、足の指の爪が真っ黒だったりしたらちょっと引くじゃない。嫌
だ。足の指の爪まで綺麗にしていただいて、清潔な足でこれを履いていただきたいなと思います、ね、で、できれば真っ黒に、これね、なんかこう真っ黒に日焼けしてるとなんかことの、ね、コントラストがなくなるんで、うんうんうん、すごくね、かっこいいじゃないですか。確かに日焼けしてる方がかっこいいですね、うん、グレカサンダルはね、特に、はいはい、いやー、なんか夏が楽しみになる感じですね。はい、2018年、はい、春夏の夏バージョンの注目の靴をお届けしました。はい、はい、ぜひ間もなく皆さん夏なんで、夏が来る前にぜひあのお気に入りの一足見つけてはいかがでしょうか。皆さん BR オンラインで購入してみてください。はい、ということで今日はこの辺で、次週はこちらです。今日のテーマはラグジュアリー T シャツ、はい、しなやかの二大巨頭の T シャツを今回持ってきたんですよ。みんなに触ってほしいな。ラグジュアリー T シャツのコーディネート、はい、よろしくお願いします。ちょっと姑息な手を使います。いいですよ、はい、よいしょと、はい、完成。なるほどね、カジュアルなスタイルなんだけど上質に見えると。5月2日から6月1日までの間に、BR オンラインさんで、はい、ペッレモルビタのバッグを購入された方にも同じく2000ポイントを差し上げます。うお、すごい。そうなんですよ、皆さん諦めないで。なんでこれ、なんでこんな寒い感じになる。ちょっともうパンツです。はい、はい、で、自分自身にとって一番最新のですねパンツのコーディネートを、うん、まあ、パンツを主役にしたコーディネートをしていただくと、でハッシュタグにBR 選手権、パンツというふうに書いていただいてご応募いただければと思います。ご紹介した商品はこちらです。じゃあ宣伝を。3月17日に発売した、私のファーストメジャーデビューシングル最高が発売になっております。まだまだ発売しておりますので、ぜひ皆さんこちらご購入ください。そして星葉さん、はい、フォルツァスタイル毎日更新しておりますので、そちらもぜひ見てください。それでは今週はこの辺でチャンネル登録はこちらです。こちらです。今日すごいとこにあるのこれ。おお、今日すごいところにありますね。もうすごいところにありますよこれ。そしておすすめ動画はこちらです。あ、持ってる持ってる。こういうこともできるそうです。